うん、ね、あもなんか塾長の話がなくなっちゃうなんかこういう感じもうちょっと言われてるね。あ、じゃあちょっと途中だけど、はい、私の国語を始めるので、国語の味噌出してください。国語で多分初めての人もおると思うよね。知ってる人もおると思うけど、私は香川にある大学の3年生で、今もうすぐテスト期間なんで、今日は来れるけど7月の最後と8月の最初の方はちょっと来れないので、他の塾長にちょっとお勉強を教えてもらうらしいので、またみんながパワーアップして帰ってくるのをちょっと待ってます。名前は熊本有田です。よろしくお願いします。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 女の子が多いね。普段も女の子多いんですか？いや、男子もそこそこいるんですけど、まあ、ちょっと今、部活系が。ああ、そうなんですね。これは基礎なので、最初は第一講座からですね。第一講座。第一講座のね、1ページ目を開いてください。ちょっと時間が、私1時間で2分、国語と社会をしないといけないので、30分ですごい時間が短いので、ちょっと集中して詰め込むので、結構集中して頑張りましょう。で最初は、今回が指示語と接続語。なので、最初にちょっと要点のまとめってあるね。1ページ目の右下に要点のまとめってあるので、そこを見てください。今回はここをメインにします。最初にちょっとだけ指示語と接続語の説明をして、それから確認問題、右側のちっちゃいページをするので、今からちょっと文字を書くので、そうですね、どうしようかな。チェック、マーカーとか、大事なのをチェックするピンを出しておいてください。うん、まず今回は指示語と接続語。なるほど。指示語ってどういうのか覚えてますか？指示語。指示語はね、これとかあれとかそれとかよう出てくるね。まあ、コスワード言葉、これ小学校でも習ったと思うけど、これとか。それそれあれどれとかが使うのが基本指示語です。指示語が何やったかなって思った人はこれだけ書いとってください。これがねって指示するのがこそ指示語ですね。ここに指示語を捉えるってあるんですけど、指示語の3つのポイントがあるので、指示語が出てくる問題の時はこの3つを押さえれば解きやすいかなと思います。まず1個目を見てください。指示語を捉えるの1つ目は、指示語の指す内容は次をマーカー、今から言う単語をマーカーを引っ張ってください。指示語より前にあることが多い。指示語の指す内容は指示語の前にあることが多い。これはもう例えば簡単な、すごい簡単な例文書くんですけど、私は飴が好きですってあるとしても、飴が好きです、お菓子の飴が好きです、それは甘いです、じゃあこの中で指示語はどれですか？指示語はこれです、それ。これが指示語ですね。で今の一番のポイントを見たら、指示語の指す内容は指示語より前にある。じゃあそれっていうのはここで言う飴ですね。
で、アメはこの指示語より前にあるので、このポイントはこういうことですね。それっていうのがあったら、それを指す言葉は指示語より前になります。簡単に言うとこういう感じですね。で、2番も同じで簡単ですけど、指示語の部分に当てはめて意味が通じるかどうか確かめる。指示語っていうのはこれ、それっていうのに飴が当てはまるからね。私は飴が好きです、飴は甘いです、当てはまるね。やけんこれは指示語として成り立つっていうのがすごい基本で、すごい慣れたら簡単ですね。これが指示語の基本。これができたら確認問題もすごく簡単に解けると思います。1個目が指示語。2個目が接続語ですね。接続語、こっちがよく出るかなと思います。接続語は表に書いてあるんですけど、この表全体をちょっと大事マークしておいてください。順接、逆接、並列、類化、対比、選択、 1,2,3,4,5,6 種類あるね。の働きと具体例が一番下に書いてあります。だからとかすると、これは、まあ、覚えて問題を解いていく中で覚えるのが一番いいので、この表を参考にしながら今から問題を解いてもらうんやけど、わからないところがあったらこの表を参考にしながらちょっと探してみてください。じゃあちょっと最初の確認問題が5分ぐらいで解けると思うので、問1から問4まで右上の確認問題を解いてください。2ページのところね、2ページのところです。お願いします。
中3やで2年シーズンの子たちに1個アドバイスをします。今マルチ消したね、マルチ消したね。でここのさ、前も言ったね、言ったことあるけど、問題の左側に解説があります。解説ね。ですごい、みんな今すごい解けちゃって上手、うん、やっぱ国語能力はあるなって思ったけど、この解説見てもしできてないところがあったら、何で間違ったかを確認するために解説を見直したら言ってください。みんなレベルが高いので、ちょっともう解説します。で、進めていきます。さっきみたいなように、じゃあ問1番見てください。問1番の指示語のところ。これはその 90% とありますが、そのが指示語やね。その指示語、その前にあるものを書くので、さっき言った。これね、それ指示語の前に答えがある。でみんなこれできてたので、ここはもう飛ばします。で接続語もできてましたね。A、 またっていうのは下を見たら並列と類化にあたるんよ。またっていうのはプラスのことを伝える。例えばここでは肝臓の説明をしてますね。肝臓の説明をしてて、またっていうのは肝臓プラス今皮膚や腸の働きを伝えてる。だからまたっていうのは肝臓の話をしました、また他にも追加でこういう情報があるよって意味なので、この並列類化のところの意味にちょっとプラスで付け加えるってことを書いておいてください。類化っていうのはプラスで付け加えます。で最後の問4番もほとんどできてたんですけど、また防線部3番のそれの前にあるものなので、答えは神経細胞になります。すごい、やっぱ受験シーズンなのですごいみんなできてます。ちょっとみんなができたらレベルを上げるので、ちょっと頑張っていきましょう。次はね、基本問題を
また同じように教えてください。3ページのところですね。でまた解き終わったら後ろに答えがあるので答え合わせをして解説を読んでわからないところをチェックしていってください。
まで時間を取るので12時になったら丸付けをしてください。で終わった後で何かここ難しかったなとか最初読んだけどよくわからないかなって言ったらちょっと早めにはここはまた手上げてしまって、ここ難しかったなって言って宿題を国語は出したいんですけど、その場合はちょっと出さないかなと思うようには1教科しか宿題出さんと考えているので、ちょっとご相談なんですけど、宿題候補が、42ページにさ、漢字の成り立ちってあるよね。42ページ、漢字の成り立ちが、まあ、右半分だけど、すごい短いページなんよね。これか、この、言いましたやつの練習問題、4、5ページ。これのどっちかってしたいと思うんやけど、両方だときついですか？ 4、5ページ、漢字のやつと、漢字の成り立ち、42ページのやつと、4、5ページ。できたら両方したいんだけど、なんか宿題やばいみたいな話を若干聞いたので、どうしようかなって思って。どうしようかな。どっちがしたい？これ、どっちかはするよ。どっちかはする。漢字のやつ。これ、これはね、もう本当に国語としての能力を身につけてほしいよね、こっちの言語は。漢字を覚えたり、語詞とか。なんか今見よったら結構国語はすごい得意な子を早く進みよったけん、できれば両方してほしいんやけど、じゃあ絶対してほしいのはこっちの、こっちですね、こっち。漢字の方。今日、本当はもうちょい人数が多いかな。そしたらね、漢字は本当に10分ほどで終わるので、これは宿題にしたいのですね。で、もう一個の4、5ページ。4、5ページは時間があって、もう国語苦手なので、どんどんしていきたいって人はしてほしいです。で今度からね、宿題チェック表を作ろうと思います。で宿題したら、丸みたいな。今回はできてないけど、また用意します。
じゃあごめんけど国語は宿題します。次の月曜日までに42ページの漢字の成り立ちのとこで漢字のところ。これは絶対してください。で、余裕がある子はできればね、できれば4ページと5ページ。してほしくて、丸付けまで、これ両方丸付けまでお願いします。丸付けまでね。次の講座までにチェック表を作っておくので、宿題してない人はちょっとバレバレなのでお願いします。でも今見よったけど、すごいみんな国語の努力がついてきとうけん、いける、絶対いける、上手上手、文章力とかもついてきとうけんね。じゃあとりあえず忘れないように、はい、来週25かな、27月の25日は漢字の宿題と、できたら余裕がある子は4と5丸付けまでお願いします。はいはい、あと30分しかないので、次は社会をします。社会、国語は一旦終わりなので国語は閉じて、まあ、宿題は時間があるときにでもしてください。じゃあ社会のこのテキスト持ってますか？書きテキスト社会、なんか違う？違うね、見ていい？あ、一緒か、一緒ですね。このテキストの世界の姿ですね、世界の姿のところなんですけど、社会はね、基本暗記なんよね。暗記なのですごい覚えてから問題を解くっていう形なので、苦手な子は本当にやばいち、やばい顔してる子がちょっと数名おるけど、やばいので、そうですね、最初にちょっとだけ大事なところを言うので、そこをチェックして、あとは理科と一緒で答えを埋めてほしいんですね。赤で書いて覚える形にしてほしいので、どうしようかな。でまずはちょっと、この世界の姿の地図のところを見てください。地図。まずこの世界地図はよう出てきますね。用意できたかな。ちょっとね、最初にちょっと赤ペンなどを一回出してください。大事なものを書くペン。ちょっと質問していいですか？社会の地理ちょっと苦手やな、苦手な、あ、ほぼ全員ですね。じゃあ基本的なのはわかるかな。赤道、じゃあ最初赤道に線を引いてください。赤道は分かるね。赤道は分かるね。赤道、赤い線、出ましたか？分かる？太平洋、なんていうかな。太平洋のって書いてある文字あたりで線が横にあるので、そこです。0度。0度のところが赤道。でこれよく出るのが赤道を通る国なんですけど、今線を引いてもらったと思うんだけど、よう出るのがエクアドル。エクアドルはマーカーを敷いていてください。エクアドルは南アメリカ大陸にありますね。エクアドル、あとはね、アフリカ大陸にあるケニア、東京ね、これもケニア、
クアドルは日本語で赤道っていう意味があります。エクアドルの意味は赤道っていう意味なので、これは書いておいてください。エクアドルの国の意味がね、赤道っていう意味があります。あと基本世界地図で覚えてほしいのは大陸ですね。大陸の名前、大陸の名前と海の名前、これはもう絶対覚えてくださいね。北アメリカ大陸、あ、じゃあ今から大陸のところを、うん、黄色とかのこれもマーカーで見てください。大陸はもう絶対覚えらないかんけんね。大陸、ユーラシア大陸、ユーラシア大陸、アフリカ大陸、オーストラリア大陸、北アメリカと南アメリカ。であと海ですね。海も大きく分けて3つあります。太平洋、一番大きいのが太平洋。太平洋は点がつくけんね、点がつく。で、大西洋とインド洋。インド洋はインドがあるので、インドの近くであるのでインド洋です。で、もう一個プラスね、受験生やけん、プラスで言いたいのが、もう一つ海があるんですね。ヨーロッパ州を見てください。ヨーロッパ州の、ヨーロッパ州とアフリカ大陸にちっちゃな海があるね。ここ海なんですね。ここの名前聞いたことありますか？ある。そう、そうです。地中海です。これは、これも一応書いておいてください。地中海。知らんかった人はもう特に覚えてね。知っちゃう子はおると思うけどね。地中海。です。で、もう一つ。そうだね。これは、地図は基本、大陸と海の名前とか、覚えるのはいろいろあるんだけど、もう一つ、時差の計算が毎回、大体出ると思うので、時差の計算の仕方なんですけど、大きな四角一番の括弧3の丸3、時差って書いてあります。時差は何度で1時間の時差ですか？これ書いてないね。書いてないので自分で一回書いてみてください。計算するときは何度で1時間の時差になるでしょう。何度ですか？15度。あ、正解です。15度。ここは大事なので覚えちゃった。15度で1時間の時差、ここはマーカーを引っ張っておいてください。ちょっと暗記が多いので、最初はこの括弧があるね、括弧を埋めていってほしいんですけど、どうしてもわからないときは答えを見ながら埋めていってください。どうしようかな。もう何もわからんチコは赤で最初から書いていいです。赤で書いて、赤で書いたら覚えやすいので、目立つ色で書いて覚えていってください。
辺が苦手です。今ちょっと覚えてもらったと思うんですけど、次のページに演習問題ってあるんですよね。演習問題、演習問題にちょっとチャレンジ。
ちゃんと答えます。しようかね、ちゃんとしようかね、集中しようかね、しっかりやめて出しますからね、だんだん増やしていくからね、最後寝れませんよ、はい、寝せません、そう、ちょっと前に書いてるんですけど、社会の授業の進め方としては授業の最初に確認テストをします。だから次で言うと、今日は1回目やけないんよ。で、2回目に今日したところの確認テストをします。で、教材はこれじゃなくてもう1つすごい簡単なテストがありますね。問題数で言うと10問ぐらい。例えば6大陸のうち面積が最も狭い大陸はどこですかとかね、どこですか、一番面積が狭い大陸はオーストラリア。そう、オーストラリア大陸です。
ていう感じの問題を一問一答で出します。でこれも一応100点満点になっているので解いてもらって点数出してそれもちょっとこっちで集めて記録するので誰がどこ苦手かなっていう確認もするのでそれも踏まえてテストをします。なのでちょっと勉強をしとかないと点数取れないかなって感じですね。さっきなんか意見が出たんだけど時差の計算がちょっと難しいっていう話を聞いたんですけどそれをちょっと説明しようかなって思うので4ページですね。4ページの演習問題のカッコ6をちょっと見てください。4ページですね。これが標準値の基準の X の経線。経線は縦の線です。じゃあこの X の経線にちょっと縦にピーっていう線を引いてみてください。カッコ6ですね。4ページの四角1のカッコ6 X の経線これが30度ってなってます。30度。時差の計算が東経120度と西経75度の計算なんですけど東経120度どこか分かりますか。東経東経120度と思うところちょっと探してみてください。ちなみに統計整形の、まあ、数え方なんですけど この0度のこれみんなこの線なんて言いますか。そう本初四五線って言いますね。本初四五線ここが時差を計算する中心なので、ね、0やけど0度で0度から見てこっちは東か西かでいうとこっちですか。右側は東日本とか言うから東ですね。東正解。じゃあ0度から見てこっち左側は西日本であります。で今回、X の線が0度から右ですね。右のところにある30度のところ。じゃあここは東経30度って言いますね。東だから東経30度。東経30度ここが今回の基準です。今回の計算の基準。で、東経120度なんですけど、東なのでこっちの方にある120度。この地図では120度が2つありますね。2つあるけど、東経120度なので、0度を基準にして、右側に120度のところが、この辺かな。120度。ここに、これが統計120度です。で、今回がこの30度と120度の時差を求めるのね。ここの時差を求めます。じゃあこの間が何度あるか。ここも数学の領域やけど、まあ簡単やね。引き算するだけなので。
峠120度、30度。じゃこの間は何度ですか？何度ですか？120-30 は？90です。90度。90度ですね。で、さっき言った時差は何度で1時間だったかな？そう、15度。ってことはこの90度を15度で割ってみてください。それが時差ですね。90°÷2°。答えは 90÷15 は6です。だから時差は6時間。これがその難しいって言ったけど、結構図にしてみたら簡単なので分かったかな。もう一個、じゃあもう一個ありますね。正経75度、これも計算してみましょう。で、正経75度なので、これ分かる子はまあ自分で計算してみてください。次は正経なので、この本書四五線から左に行きますね。左、これ線が書いてないから自分で書いてみてください。正経75度、この辺ですね。正経75度で、今回はこの峠30度と正経75度の間、この間の時差を求めるんですけど、ここは何度、何度納豆かやる。これはもう計算自分でしてみてください。75度ですね、ここが。で、ここが30度です。この間なんで、この75と30度を足した数字を15度で割ったら、1時間15度やけんね、15度で割ったら時差が出ます。これはちょっと自分でして答えを確認してみてください。これ難しいけど、一回理屈が分かったらできると思うので、またこれ計算してみて分からんかったなって言ったら、また先生を呼んでください。時間が12時半までだったので、これで基礎問題は終わろうと思います。最後にもう一回だけ確認します。国語は宿題があります。42ページ漢字のところ、できれば4と5もしてほしいです。で、来週の授業の最初にこんな時差のテストとかの確認テストがあるので、まあちょっと勉強を、まあ、家に帰ってちょっと復習をしておいてください。じゃあこれで前半終わります。じゃあ See Day、 ありがとうございます。次が1時10分まで休憩です。よろしくお願いします。